おはようございます。今日は、オエイラスに来てます。インスタ見てくださってる方ご存知の通り、直近本当に今ビーチ日和で、僕仕事終わりに結構もう、仕事終わったらすぐ海に行くような生活してるんですけど、今日もですね、仕事が終わってで今3時ですね、3時ぐらいなんですけど、またオエイラスの方で、ビーチでゆっくりしようと思います。ちなみに今日は、最高気温25度ぐらいまでまた行くみたいです。今日はポルトガルは祝日なんですけど、そうでも普通に平日の日でも皆さん仕事終わりに結構海来てる方多くて、学校終わりに来る学生さんとかも多くて、今日はちょっと休日だから普通に人多いんですが、平日でも全然ビーチ3月の末ぐらいから人いっぱいにぎわってます。なんかインスタでそういう話書いたら、なんかそうポルトガルの人はもう冬が過ぎたら太陽さえあれば暖かい日すぐに海に出ていきますってみんな言ってて、本当その通りで、もう春からこんな感じでビーチがにぎわってるので、もう本当になんか海の国だなというのをこういう風景見ててつくづく感じます。気づいたらもう6時過ぎていて、結構時を忘れてゆっくりできました。本当に海が綺麗で心が洗われます。さっき言ったビーチ、上から見るとこんな感じです。結構ガチ泳ぎ何回もして、その後爆睡したのですんごい体力使ったっぽくてかなり空腹なので、アイスクリーム食べに行きます。アイスクリーム屋さん、この天気なので大行列で、いつも行くとこあるんですが入れなかったのでコンビニのアイス買って食べてます。こんな感じでビーチウォーク、夕方になると人がすごい増えだして、みんなこう夕日散歩しにビーチウォークに来るんですよね。なので夕方に人が一番多くなるのすごいポルトガルの特徴で、皆さん全然休日じゃなくてもこうやって海を夕方楽しみに来るっていう、すごいポルトガルの国民性だと思います。日本とかだと昼時がビーチ一番混むと思うんですけど、こっちは夕方に本当に人が一気に集まり始めます。でサンセットの時間とかみんなボーって集まってサンセット見てますね。これは春風と言って、春の風ですね、スプリングブリーズで、まさに今の季節に合った、テーマを書いてみました。下手ですが季節を感じる一枚を今日は書いてみました。はい、今日は、ゆっくりな、休日なので、
朝以前も紹介した、日本の文化である習字をして、朝ちょっと心を落ち着かせるという、行事からスタートしました。以前もお話した通り、僕ちょっとこれを趣味で、よくやっていて、心を落ち着かせるための、日常のルーティンとしてもよくやっている趣味になります。こうやって前も話した通り、一つのテーマに沿ってその日同じ字をずっともう何も考えず邪念を取り払い、この文字だけに集中するっていう行いが自分のメンタルヘルスにすごいいい影響を与えているので、これが本当に僕にとって大事な習慣です。じゃあもうちょっとこれを、楽しみ片付けたら午後外に出ようと思うので、この後も、Vlog 撮っていこうと思います。この広場がこんな感じで水道橋に囲まれてるんですけど、これがラルゴ、ポンテペドリーニャという広場みたいで、ラルゴって広場でポンテがこの橋なので、多分これがこの水道橋がポンテペドリーニャなんだと思われます。そうで、今その看板に書いてあったんですけど、このケルス宮殿の建設工事が始まった時に、このペドロ王子がこの水道橋の工事を命じて、この建設が始まったらしいです。なんでもし駅から歩いて行かれる方は、このケルス宮殿行くまでのこのラルゴを通って見ていくのいいんじゃないでしょうか。すごい素敵です。宮殿行く前にパステラリアで、コーヒー休憩してます。このジャムが乗ってるクッキーみたいなやつ、ポルトガルのパステラリア行くと絶対売ってて、すごい美味しそうだなって思って気になってる方多いと思うんですけど、これまさに本当にザ・シンプルなジャムのせクッキーで、ビスコイトコムトーセだったかなっていうんですけど、多分正式名称あるかわかんないんですけど、大体ビスコイトコムドーセっていう感じの名前がついてて、いちごジャムが乗ってる、丸いクッキーとかこういうハート型とかいろいろあるんですけど、めっちゃ美味しくておすすめです。もうほんと全世界共通の家庭的なビスケットクッキーっていう味で、コーヒーのお供におすすめです。さっきのラルゴからケレス宮殿までの道がまっすぐこんな感じで公園が続いているので、この公園に沿って目指していきます。以前ポルトガルの犬の糞問題の話をしたことあると思うんですけど、今日まさにちょっとそれがあってさっき習字終えてすごい整った気分で家を出ようとした瞬間、家の前に 7,8 個ぐらいすごい糞が積まれてて、もう家の真ん前ですよ。でももちろん誰も掃除しないので、僕自分でさっき掃除して、それで出発 2,30 分ぐらい遅れちゃったんですけど、あれ放置してると本当に厄介なので、ハエもたかるし匂いも臭いし、最近多くて2週間前ぐらいもあったんですよ、家の前に置かれてたのが。結構うちの周りも犬飼ってる人が多いエリアで、もう常に犬が行き交ってるんですけど、もう本当にマナーがなってない方が多くですね、もう本当これどうにかしてほしいですね。なんか本当行政何か対応してくれないのかっていう、
そうでも僕ちょっと続いてて、本当に先月から続いて、もうひどいのが2回目なので、そうなんかちょっと CCTV のステッカー貼るなりなるなりちょっと対策しないとなって今思って、はい、今ちょっといいステッカー探してたとこでした。さあではちょっと汚い話はここまでにして、気持ちを切り替えて綺麗なものを見ましょう。ついに到着しましたケレス宮殿です。それ外観も本当綺麗ですね。すごい。ケレス宮殿は多分皆さんにインスタだったり YouTube だったりのコメント欄で一番おすすめ直近でもらってた場所なので、本当にずっと来たくって、そうやっと来れました。本当に皆さん絶対ユダさん好きだと思いますって結構な数のおすすめもらってたので、とっても楽しみにしていました。もう綺麗。英語の無料の音声ガイドもあるので聞きながら入っていきます。これはすごい。ロココとネオクラシカルの様式なので、他の今まで見てきてるポルトガルの宮殿と全然違いますね。すんごいザ華やか、ゴールド、ピンク、ホワイト。すごい。このアズレージョ、このコリドーが全部アズレージョでできてて、すごい繊細です。見てこれ。こういう中国の当時のカルチャーの影響を受けてる要素もたくさん出てきます。ガーデンに出てきました。ガーデンもすごい綺麗です。すごい水路になってる。このアズレージョに囲われた水路、かなりスペシャルじゃないですか。こんな景色他にないんじゃないですかね。すごい癒されます。神秘的。さあケルス宮殿見終わりました。今ですね、ガーデンにいて、宮殿自体はそんなに規模大きくないんですけど、ガーデンがめちゃくちゃ大きいですね。すごい大きくて壮大で、とってもリラックスできます。ガーデンだけでもなんか何時間も入れそうなぐらいの規模感なんですけど、そこのケルス宮殿がポルトガルのベルサイユって呼ばれていて、ベルサイユ宮殿の影響をすごい受けてる宮殿って言われてます。もうお見せしてる通り、もうすごいロココのこうなんていうんですかね、豪華さ、美しさがそう感じられる。どの部屋もですね、本当に見応えがすごい十分の
宮殿だったんですけど、本当に皆さんがおすすめしてくださっていたわけが分かりました。とってももう感動する宮殿ですね。そうで、これもともと当初夏だったりこう離宮として建てられてるパレスなので、社交であったりだとかっていう、目的にも使われていた場所なので、なんかそういう優雅さとかなんていうんですかね、もうスペシャル感とかそういうところをすごい感じるそう空間だったなと思います。もう入ってすぐのスローンルームですね。王の部屋のもう迫力というか美しさに圧倒されたんですけど、その後入っていくともうほんと全ての部屋インパクト大ありで、僕個人的にはベースルームですね。ベースルームがとっても印象深いです。でベースルームが名前の通りベースですね。壺、中国製の磁器の壺、タリアス、ポルトガルでタリアスって呼ぶみたいなんですけど、なんか外交官との接待に使っていたような場所、部屋だったみたいで、あそこで音楽会とかですねやったりして、その鑑賞して演奏を行ったりというようなそう部屋だったみたいで、あそこの部屋すごいなんていうんですかね、もうマジカルっていうか素晴らしかったです。それでは皆さん、今回の Vlog はこの辺りで、締めようと思います。今回の Vlog は、オエイラスエリアの、ビーチでの一日と、今日の、ケルス、パレスでの、観光というような内容でした。本当に今気候が最高なので、来週ちょっと不安定みたいですが、そう皆さんも、ビーチだったりこういう素敵な場所で、穏やかで良い春の、1週間をまた過ごしていますと幸いです。あと最後、本当に僕の視聴者様はみんな思慮深く常識のある方々なので、全然当てはまらない話かもしれませんが、本当に犬の糞は片付けましょう。本当にあれで一日の始まりがすごい残念な気持ちになるので、本当にあれは本当に行政どうにかしてほしいなって思います。ではケルス宮殿をバックに優雅な背景で終わろうと思います。ご視聴いただきありがとうございました。次回の Vlog でお会いしましょう。バイバイ。